はい、どうもローシングルです。今回もフラッシュゲームの実況をやっていきたいと思います。ですね、こちらはシェイプフォールド、フォールドアニマルズということで、なんていうんですかね、間にこうヒンジというか関節のようなものが、ついたこういうブロック状のパーツを組み合わせて最終的に動物の形にしていくというパズルゲームなんですけれども、なんかこう感覚的に遊べそうなのでちょっと興味があって、プレイしてみたいと思いました。というわけで今ちょっと1回だけレベル1やっちゃったんで、今レベル2からスタートなんですけれども、やっていきたいと思います。まずこれ魚なんですけども、これはなんかこういう感じになっちゃうんですか。ああ、オッケー、いけました。レベル2、おっ、ホームリーバットマンですね。どう、あ、おはいはいはい、んこう、およいしょ、ウィーノノ、すげえな、おこれは面白い、からのほい、バットマン、やっぱダークナイトですね。バットマンというと最高傑作ですね。ジョーカー役のヒースレジャーはちょっとまさに役に取りつかれて亡くなってしまったんですけれども、足入りでしたね。本当にあのジョーカー役はまさに大変。というわけで、お、恐竜いけました。ジュラシックワールドそろそろですね。見たいですね。これはキリン？ん？フラミンゴ？なんだろう。よいしょ。なんか収まりが悪い。なんだこれは。こうやって。こうやって、あ、はいはい、オッケーオッケー、変なとこ使うんだな。あ、フラミンゴ、ほいほいほい、オッケー、気持ちいいね。これもこれはブラキオサウルスかな。もうほい、え、ちょっと、あ、お、ほい、はい、どんどん行きましょう、どんどん。これカラス、カラスだね。オッケー。これ意外に簡単なゲームかもわかんないですね。なんかいい感じに5歳児とかのこう実際のおもちゃとかだったらすごい脳活性化されそうですね。なんていうんですか、個人的にこのゲームの効果音っていうのすごい好きで、なんてことないこういうアイコンをクリックする音とか、こういうなんていうの、タッチクリック感っていうか、こういうのが気持ちいい、音とこの画像がぴったり合ってるっていうゲームすごい当てで、感触気持ちいいですね。という間になんか今のカタツムリかな、なってきてましたけど、こっちカラスか。おお、これ考えた人すごいな、すっごい楽しい。
にやらせたいですね、これは。っていうか、この雲、やばい。やばいやばい、ちょっと、こんなこうで、こうだから、これをこうやって、おめえもこうだよっていうね、これ一回上げて、入れて、下げて、下げて、これも、おお、あっという間にレベル17。これは楽勝すぎでしょ。これなんか本当に子供の教育用ソフトみたいですごいですね。ちょっレベル26ですかね、そう考えたクリエイターさんはなんか本当にちょっと教育寄りの頭の持ち主かもしれないですね。こういうイマジネーションというか、物体を正確に捉えて再現するみたいなのは本当に子供のうちに養ってもらえる。なんか変、降りてこい、ほいほいからの、何の話でしたっけ。あ、まあまあ、今はなんだ、虫。オッケー、よし、長渕剛ですね。で、長渕剛もです。わかるかな。長渕剛って言ってトンボっていう人がどんぐらいいるんでしょうかね。これ見てる人で。これはライオン。OK。ライオンとトラが戦ったらなんか十中八九トラが勝つみたいなのなんか見ましたね。ライオンは怪我する前に逃げちゃうみたいなことなんかで、ね、読みましたね。でもまあ動物界ってそういうもんですよね。基本トラも多分ピンチになったら逃げますよね。 OK。ね、お、牛、ブルズですね。完全にこれ、シカゴブルズか、バッファローズ。バッファローズ、まあ、あれ、ブルズかな、やっぱり。おお、気持ちいい、これは。さあ、どこまでやれば気が済むのでしょうか。全然終わる気配がないんですけど、今、レベルが54。レベル100までありそうですね。ほどほどのところではさすがに終わりたいと思います。腕が限界です、完全に。そして、まあ、僕は今ちょっと何を作ってるのかすらもまるで想像もついてない。カメかな、カメ的な何かかもしれないですけど、もう違うかもしれない。完成するまでそれは誰にもわからないという。何ですかね。魚かもしれない。ふう、よし。さあ、一応自分の決めたゴールで終わりたいと思います。これこれなんだ、牛なんかもう全体像にしないのはダメでしょうって思うのは僕だけですか。これアップ卑怯だろうみたいな
感じで出ちゃってますよ。お、くっつかない。こうきて、これがこういう流れでのこうでしょ。で、ちょっとこれをほい、このヒンジが全体的にちょっと重なって、え、これあかんやん、あかんやん。よいしょ、よし、カシャーン、カシャーン、シーン。はまれ、合体、何これ。あ、終わった。すごい、人間の辛さを知ってるっていう。コンプリート、クリアしました。完全にこれ作り手側の手のひらの上でした。僕の限界と作り手側の読みがぴったりはまった完璧なエンディングです。もう手が限界でした。疲れた。爽快感はそんなないかな。ひたすら頭を使い続けたみたいな。ちょっと疲れがすごいですね。いや、でも1日1問じゃなくても、なんかこう本当に仕事の合間にチラッとやるのはなんかいいかもしれないですね。それで60問だったらそんなに気にならないかもしれない。ああ、すごいな。もう後半何話してるのか全然覚えてないんですけど。いやいや、ちょっと、まあ皆さん、試しにやってみてはいかがでしょうか。シェイプフォールドアニマルズでした。では、ローシングルでした。ありがとうございました。